はい、皆さんこんにちは。こんにちは。原修趣味代理店の北川と木村です。よろしくお願いします。さあ、今日なんですけども、はい、これなんか今日の俺見て気づくどうしたんですか、そんな張り切って。そうやろ、ちょっとこうな張り切ってる感じが出てるんですけど、今日はね、うちのお店のスタッフがね、久しぶりにそこそこ人数で集まるんですよね、はい、そうで、まあ、あのお店のね、こう決起会みたいな感じも含めてなんですけども、ずっとこううちに最初の方からいてくれてるスタッフがね、ちょっとこの9月いっぱいで、退社というか地元に帰っちゃうのかな、そう、ね、っていうのもあるので、まあ、ちょっとこう楽しく送り上げ出してあげたいなと思ってこんなんつけてみてどう。いや、でも違和感ないですね。あ、違和感ない。あ、じゃあ大丈夫かな。 OK。で、まあ、ただ単にこう送り出すだけでもね、ちょっと面白くないというか、で、なんかちょっとせっかくだったらゲームとかやってこう華やかに送り出してあげたらいいなっていうのがあるので、ちょっといくつかゲームを考えてきました。で、まずは、大食いバトルどうかな。結構ね、その横井ちゃんっていう子が今回辞めていくんですけど、うん、横井ちゃんが噂によると大食いらしくて、おめちゃめちゃ見た目はめっちゃ細いんですけど、そうやな、まあ、今時の女の子っていう感じなんですよ、本当もなスラッとしてる子なんですけど、実はがっつり食べるみたいなので、大食いを見てみたいなということで、2チームに分かれて大食いバトルをしたいなと思います。よし、それでいきましょう。はい、じゃあ、追い食いバトル行ってみましょう。行きましょう。よし。さあ、久しぶりにうちのスタッフたちが集まってくれました。もう本当はね、もう一人一人もう皆さんにしっかりとご紹介したいんですけど、まず、第1回戦ですね、大食い対決から始めていきたいと思います。はい、素晴らしい。本日の主役の横井ちゃんですね。こんにちは。よろしくお願いします。かわいい、かわいいね、ほんと。もうせっかく今日出てくれるんですけど、もう今日で見納めというすごいすごい寂しい感じなんですけどね。はい、よし、じゃあちょっとまずチーム分けからしよっか。はい、しょ、グッパーで分ける。北川さんが入るチームが3人で、うん、北川さんのチームが4人で、オッケー。グッパして4人になった方が、あ、オッケーオッケー。そんなの手出してもらって、はい、行きます。はい、グッパで組んでも、あ、そんなやな。そんなやな。全然出すタイミングわからんかった。全然わからへん。間違えたとこあんのこれ。チョキだ。なんだ。あ、いけた。決まった。オッケー。じゃあこれでいきましょう。はい、皆さん準備はいいですか。はい、はい、じゃあまず乾杯からしましょうか。はい、はい、じゃあ横井ちゃん、名古屋に帰っても頑張ってくださいね。頑張ってね。ありがとう。乾杯。さあさあさあ、ルールの説明です。先に食べ物をすべて食べ終わったチームの勝ちということですね。はい、はい、じゃあ張り切って行ってみましょう。はい、頑張ります。はい、よーい、スタート。食べます。もうこれで最後ですか。うわー、すげー、終了。さあ、結果の方なんですけども、横井ちゃんチーム、すべて完食です。一方、
我々木村ちゃんチームですが残念完食できませんでした。もう途中であかんかったもんな。もう食べられんかったな途中でね。ちょっとまあ残りは食べれる人たちで食べましょう。さあじゃあ次のゲームに行きます。はい、お疲れ様でした。いやもう食えませんよ本当に。まだいける？プリンなの。いや本当ね、このスタイルから想像できないでしょ。めちゃめちゃ食べるんですよ。めちゃめちゃ。いやすごかったですね。ね、まあ1回目の大食い対決ではね、ちょっとこう苦い思いをねご結婚しましたけど、ね、はい、次は、第2ゲームの方に行きたいと思います。はい、はいはい、ね、次はくじを引いてのレベルですね。はい、では、皆さん、このチャンネルがいいなと思ったらグッドボタン、チャンネル登録の方、よろしくお願いいたします。では皆さんまたお会いいたしましょう。さよなら。